さんよ、ハーバンはよ、ハイチャンネルファイです。ということで、今回なんですけども、なんとね、最高順位が20位で、最大9連勝。そしてね、最高レートが1676にね、到達しました。4C コントロール使っていこうかなと思います。これもね、視聴さんから X の DM にてデッキコードをね、いただきました。本当にありがとうございます。いや、このデッキなんだけどね、めちゃくちゃ強かったわ。俺ね、これ、ランク変わって初日に撮影してるんですけど、なんと最大ね、自分が7連勝で、見て、あと1勝で、マスター昇格戦まで行ってきました。これね、ユハイチャンネル史上、快挙ですよ、これ。マジで。一番の快挙なんじゃない？初日で、これ、オールディビジョンで爆速でマスターになったら、これ、ワンチャンレジタッチできますよ、ということで、激アツな、マスター昇格戦ね、これ、動画に収めてきましたんで、ぜひね、最後まで見ていただけたらなと思います。でね、これなんか、このデッキ提供者の方がですね、このデッキのノートを書いてるみたいですので、まあね、詳しい使い方だったりとかは、そのノートね、概要欄に、URL ね、貼っておきますんで、それをね、ご覧ください。ということで、年内ね、チャンネル登録者4万人目指してますんで、ぜひね、初見さんだったり、まだ未登録の方がいましたら、これを機会にね、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ということで、早速試合の方に行きましょう。行くぞ！さあ、対戦の方よろしくお願いしますと、さあ、オープニングハンドなんですけども、フェアリーシャワー、フェアリーライフ、ブラックサイコー、流星ホール、デスハンズでね、始まったクロックなんですけど、やっていきましょうか。めっちゃ勝ってんだよな。もうさ、ランクマ、始まってか、今新しいランクマシーズンが変わったんだけど、もうマスターなれそうなんだよね。いや、これね、ユハイチャンネル史上初の快挙なのかもしんない。本当はね、配信とかでね、まあ、行くのが、まあ、ベストなんでしょうけども、まあ、実況でね、行くと。もうちょっとこれは、スクショの準備ですよ。マジで初日マスターあるかもしれない。やっぱね、ゴールドスタートだとね、やっぱジャンプアップでね、一気にあのプラチナ2まで来るというね、圧倒的奇跡を見せまして、めちゃくちゃ勝ってんだよね。いや、やっぱね、ブラックサイコがね、頭おかしい。ブラックサイコが強すぎる件について、さあ、ジョニー・ウォーカー置きまして、ジョニー・ウォーカーで行きましょうか。で、これはブーストでいいかな。で、次、流星ホールからのガイアルカイザー、ブラックサイコで、相手のドロン号先を破壊しながらロビーにね、アタックすることによってドロン号をさせないっていう、まあ、プレイングをしてしまう。まあ、自分の才能が怖いね。さあ、ボン踊りチャージャー、エメラルーダとクロック。なんかね、最近こういうね、トリガーガン盛りの結構めんどくさいデッキが多いからさ、涙が出そうなんだよね。さあ、ロビーの一点パンチ。サイバーアイチョイス。なるほどね。これマーシャルだけじゃないんだ。サイバーアイチョイスは。確かにね、こういうトリガーてんこ盛りの、一気にアイチョイスは相当しんどい思いしそうですけどね。さあ、ドンスイ。ドンスイも悪くない。てか、ドンスイむしろ、相手のデッキタイプ的に強いまであるか。これ一旦シャワーを置くという選択肢ありなんじゃねえかな。さあ、一旦シャワーを置きまして、まずはリバイブから行きましょう。リバイブホールでジョニー・ウォーカー回収しながら、ガイアル・カイザー、そしてブラックサイコの2枚半です。これでロビードロンゴをしてきたら、拍手するわ。これ相手が主人公だから。シンプルに。さあ、ガイアルカイザーでアタックするときに、復讐ブラックサイコを侵略します。まあ、この2枚半です。相手からしたらね、ひとたまりもないと思うんですけど、さあ、インフルのサインとロビーフット落とす！これめちゃくちゃでかいぞ。はい、オッケー！まあ、それそうなんだよね。もうこれでドロンゴされたら、地球壊してた。もうマジで。モニターとかじゃない。もう地球を壊す。さすがに天文学的。次ないかとさ、インフィルのサインで、ヘブンズロージアで、もう覚醒しますやん。流解しますやん。エンドル成分。このロビーの一点パンチがあまりにも重くのしかかっていく。だけど、これ、相手トリガーてんこ盛りデッキなわけよ。なんで、さあ、ジャスミン置きましょう。ドンスイで、こいつバウンスして縦2枚無理やり割って、これは一体、まあ、とわ流回収でいいでしょう。次8丸なんでね。いや、まだあるね、これ。まだ全然あるよ。で、ネバーエンド戻すときに、縦2枚で、エスケープか？エスケープだっけか？この能力。するんで、もうジョニー・ウォーカー打点として考えましょう。で、あとは流星カイザーとかブラックサイコで、もうガンガラガンガンガンと詰めていこうかなと。で、ワンチャンデスハンツとか、来てくれたらね、相手多分3点パンチしてくんのかな？どうなんだろう。
いやー、これ結構運命の一戦なんでね、ちょっと勝ちたいんだけど。あ、まあ、ジェシンタイフーン。さあ、7マナ使ってサイバーアイチョイス。じゃあ、その1枚トリガーってわけだ、インフェルノサイン。まず、インフェルノサインとさ、このヘブンズロージャーのこれやっぱ相性いいね。さあ、もう来たよ、ロビンフット。いや、めちゃくちゃ強いよ、それ。殴って来られたら相当しんどい思いするしね。三点パンチ、欲しいものと言ったら、そうミサイルバースト時地獄へのと、で、これでサイバーアイチョイスと、ジャッジで勝つことによって、来い！よし！よかった！で、これで、アタックキャンセルの申し子、ヘブンズロージを取ることに成功しました。で、ドンスイ。偉すぎて、偉すぎて、震えて、震えて、西野明宏さんになっちゃう？もうそのレベルだね。いや、これね、ガローズホール、いや、違うのか。考えまーす。おい、実況者。だからこういうの、やっぱガチデッキ握っちゃうとね、喋れなくなるんだよね。思考が追いつかない。いや、でもね、これは、これだってさ、次。いやー、これはどうなんだ？いや、一旦これ、ガローズホール、左バウンス、これ多分。で、縦2枚パン。で、出てきたガイアルカイザーにブラックサイコ乗っけて、いや、これ天才じゃないか。オッケーオッケーで縦2枚でしょ？で、ガイアルカイザーを出しますと。で、ブラックサイコで縦すべてを、いや、でも、まあ、3枚だけど、多分だけどドロンゴーしてこないと思うんだよね。できたらもう相手プロフェッショナルなんで、もうそれ相手を称えましょう。で、もうジョニーウォーカー打点だ。ジョニーウォーカーを打点として出すと。まずは俺からいきましょう。で、ガイアルカイザーで殴るときにさあ行きましょう。フラー、もう、ロレツが、やばい、大事なところ噛んじゃった。復讐ブラックサイコ、頼むよ。噛むとね、俺嫌な、こう、不吉なこと、あ、ほら、それ、ドロンゴーの、あれだとしないよね。あ、よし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 、あぶねえ、大事なところ噛んだけど。で、多分スピードアタックはないんで、相手のデッキ的に。多分リーサルはありませんと。で、トワリューもあるし、ガイアルカイザーもあるんで、流星ホールからの。リーサルはジョニー・ウォーカーのおかげである。これ、ジョニー・ウォーカー、お、太鼓ブラックね。トワか？まあ、トワが、まあ、ガイアルカイザー、ブラックサイコで、まあ、その残りの1枚をハンデスするという選択肢もあると。でも、まあ、安心安全のトワリューが、でもね、トワリュー、杉出る君のタップで置かれるし、さすがにトワリューか。よく巻き返したな、これだけ。いや、ブラックサイコがちょ化け物並みに強いっすね。シンプルにゴリラ。さあ、ちょっとこれ、いや、これは一旦、トワリューを信じるか。でもトワリューが裏面はないか？いや、わかんねえわ、もうシンプルに。さあ、もうジョニー・ウォーカー1点で行きましょう。あったとしてもサインとかクロックとかでしょ。クロックだったら負けだね。クロックだったら、でも、よく勝った！大差でした！ありがとう。さあ、対戦の方よろしく、フェアリーライフでやっていきましょうか。さあ、デスハンズで、相手はデスハンズか。まあ、こっちでもハンドめちゃくちゃいいっすね。ライフライフデスハンズ、ミサイルバースト G、フェアリーシャワーでね、始まったオープニングハンドなんで、シャワーはもうここで一旦切ってもいいでしょう。2枚あるんでね。さあ、デスハンズ2枚張り対象。トップがガローズホール。なんでここ一旦デスハンズ置きまして、フェアリーライフ。そして、フェアリーシャワーからの最速ガローズホール。で、トップサイクリカとかで、もうガローズデビルドラゴン完成してしまうので、完璧なんじゃないかなと。で、相手のデッキがね、ちょっと闇タンなんでね、絶対に。さあ、オイラはタイガー。これ、フェアリーシャワーも落としてきたら許さない、タイガー。危ない。もうシンプルに危ないね。さあ、これは一旦もうミサイルバースト G 置きまして、まあ、暇な確保で置きまして、まずはフェアリーシャワー打っていきましょう。さあ、シャワーで、まあ、ブラックサイコ回収しようか。で、トップで、まあ、流星ホールとか、リバイブホール引けた時に、まあ、ブラックサイコターンっていけるんでね。さあ、学校男からの対岸に取ろう。いや、ハンデスは世界で一番だるいんだけど、盤面全処理です。これ盤面全処理しながら相手のハンドも全処理できます。ブラックサイコ完璧ですね、これね。もう闇田さん、ハンデスされる側の気持ちを一旦考えて見る機会にしよう、これを。はい、もうブラックサイコでハンデします。ハンデスされる方は本当にしんどいんだからね。
はい、ってことでこれガイアルカイザー殴るときにブラックサイコ乗っけまして、相手はもうすっからカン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 よ、もうどうしようもできない。いや知識なんていらんで、やっぱ楽になって魔老月下魔老月下からの、いやこれ闇ターン相当リソースきついですよ。まあ、こっちもフェアリーライフしかないんですけども、でもトップで、まあ、流星ホールとか引いて、まあ、バゴンパンツァーとかね、まあ、そこらへんガローズホールだって、オーマイガー、こんなに理にかなったことありますか。あ、でもこれブラックサイコ戻すみたいな高等戦術もできるんだ、なるほどな。だここでザビリゲルとハイドラギルザウルス、ここでね爆誕させまして、またねこれトップで、まあ、何かしら引ければですね、いやでもこれサイクリカかガローズホールしかないのか。さあ5マナ使ってロストチャージャー、ドルバロムディしっかりと課金しておられますね。いいっすね。皆さんは今回のホロライブコラボ課金しますかと。やっぱね、まあ、でもコラボするカードが今回なんか豪華って聞くけど、まだ詳細出てないよね。さあ、盆踊りチャージャー。そして、ジェニーとデスマーチを落とします。なんかバグってるけどね、盆踊りチャージャー。トップがリバイブホール。まあ悪くはないでしょう。リバイブを打って、まあこれ流星カイザーかな。これでね、まあ、セルカイザー出ればいいんだけどね。まあ一応マナ縛っておきましょうか。まあ一応打点にもなってくれますからね。まあガローズデビルドラゴンが完成した時に3点パンチでトリガー使えないんで、もう魔老月下とかもね、結構見えてるので、まあガローズデビルドラゴンが完成次第ですね、もう縦に行くぞという鉄の意志を見せていきたいかなと思うんですけども、まあ相手のトップもちょっと怖いですね。ヘルボロフとか、トップされちゃうとそっからね、結構ゴリゴリ巻き返される可能性は全然あるんで、魂食いの魔老月下城。めちゃくちゃ暗黒に染まってますけども。さあ、ドンスイ。めちゃくちゃ強いよ、そのドンスイは。ガローズデビルドラゴンか、ハイクリカを持ってきたかったんですけども、なかなか見えませんね。さあ、ドンスイを回収しまして、さあ、一旦ここはどんどん吸い込むナウを打っていきましょう。で、ガチンコジョーカーもバグってるんですが、なんでこれバグってんの、なんか、表示バグってない。さあ、流星カイザー回収して、まあ、相手はハンデスもできなくしましょうか。で、まあ、忍者リバーはまあ別にバウンスしなくてもいいでしょう。で、まあこんだけまあ山札、まあ進めたらですね、まあトップサイクリカとかトップガローズホールの確率がですね、まあ縦に埋まってない限りは、まあ、少しは高まっ、どこに行くジェニー、でも流星カイザーか、あ、まあそっか、まあ魂、ガローズホール大佐ありがとうございました。こういうことなんですよ、皆さん。やはりどんどん吸い込むなら2連発したおかげですね。まあジェニー戻してもいいかな、ここまで来ると。ガローズホールでジェニーをバウンスしながらですね、セブカイザーを出すことによってガローズデビルドラゴン、相手はこの3点パンチはトリガー使えなくなりますので、基本的にはあと詰めて勝ちなんじゃないかなって思いますけどね。さあ行きましょう、プレイスリンク。久々にガローズデビルドラゴン出しましたが、さあガローズデビルドラゴンのこの3点パンチはですね、相手トリガー使えませんので、忍者リバンバウンスしながらの3点パンチ。ここで、まあ、でも、魔老月下城でも、まあでも、これ何引いてもね、ここ返されたとしても、多分相手は、相当きついと思いますし、はい、ところでトリガーないということで、流星カイザーでダイレクトアタック、タイトルシュアー !OK! さあ、対戦の方、よろしく、フェアリーライフでやっていきましょうか。さあ、オープニングファンドなんですけども、ジョニーウォーカー、フェアリーライフ、ブラックサイコ、ブラックサイコ、どんどん吸い込むなのでね、始まったイージスブーストなんですけど、やっていきましょうか。トップがですね、流星ホール。さあ、これブラックサイコ置きまして、フェアリーライフから入っていきましょうか。で、流星ホールをね、打ちまして、まだまだガイアルカイザーからのブラックサイコっていうね、選択肢もありますし、相手はドラゴンデッキっすね。まあ、オールディビジョンなんでね、オッケーオッケーオッケーベストオブベストドロー。さあ、行きましょう、フェアリーシャワー。ここでワンブースト、ワンドローをね、重ねることによって、まあ、オーマイガーですよね。でもな、これな、雑にブラックサイコで突っ込むのは果たしてありなのかどうかっていうのを検討していきたいですね。え ?4? あー !6 軸ガチロボ。だがしかし、これね、ガチマリン出したことによって、相手はもう、致死量です。このハンデスの量が。さあ、これはね、ガチマリンを破壊されながらのハンデスはね、やっぱ俺ガチロボ使いだからさ、一番わかるわ。その、辛さ。まあ、一旦流星ホールもったいないんで、まあ、リバイブホールから、ガイアルカイザー出しまして、ブラックサイコ侵略しまして、あー、ガチマリン処理されながらのね、この2枚半ですわ、もう相当しんどいっすよ。得意分野とか言ってる場合じゃないからね。最後にブラックサイコの侵略。めちゃくちゃ強いよ、これ。知識があれば、いや知識なんていらんのやっぱロボットに。さあ、村正と赤木ガルムスを処理します。ワンチャンアポロとか入ってそうだな。
赤城とイーリスが入ってるってことは、まあ、そのままねブーストしてガチロボから出て3枚ブーストしてワンチャンその3マナで、まあ、アポロスハンドから乗っけるっていう動きとかもねできるんで、相当いいデッキではあるんですけども、まあブラックサイコでガチマリン取られながらの2枚半ですが、まあ相当しんどいでしょう。さあだがもうマナを貯めて相手はもう6マナ貯めるしかね、まあ、方法はないので、さあトップが流星カイザなんで、これはもうバゴパンワンブーストかな。完璧じゃねえかマジで、この時マジで強いんだけど。さあバゴンパンツァーとブラックサイコ、これはもう鬼に金棒ですよ。でエンドして、まあ相手次にまあ5マナなんで、で次ここでね流星ホールで流星カイザー出してあげることによって、またまたガチャンコガチロボ一旦で遅延になるんで、まあ相当きついっすよこれは。めちゃくちゃきついと思う。さあバゴンパンツァーのワンドロー、そしてワンドロー流星ホール、流星ホールきすぎだな。じゃあサイクリカから唱えてもまあいいなと、サイクリカで流星ホール、そして流星カイザーをですねここで踏み倒すことによって、ガチャンコガチロボ一生出ません。めちゃくちゃきついのではないかこれ。いやーこれね、ガチロボ使ってる側からすると吐き気しますからね。俺も何回かされたことありますけど、ね、これ流星カイザーでもうワンターン遅らせられるのね、めちゃくちゃきついよほんと。さあでもね、このデッキでプリンプリン入れてもね、やっぱいいのかなって思ったな。使っててプリンプリンあったらめちゃくちゃ便利なのにな。でもな、もう枠もないんだろうな、ガローズディビルドラゴンとかもあるから。でブラックサイコの関係上ガイアルカイザーも 2枚入れたいみたいなね感じで、まあでもなんか3マナの水のブロッカーよりかはちょっとプリンプリンの方がワンチャン使う局面多かったなーって思いましたけどね。ただこれも出すものもないっすけどね。でもこれワンチャン詰めていいんじゃない。ガチラボ6軸ってなんか強力なトリガーあったか。流星ホールワンドローしてかな、詰めて良さそうだけど、これでまあブラックサイクルとか持ってきたらベストですけどね。さあ流星、まずそれはあまりにも天文学的確率なんで、さあ流星ホールからガイアルカイザーでフェアリーシャワー、シャワーつながるね。ブラックサイクル持ってこい、ここまで来たら持ってこい持ってこい、シャワーオッケー、ナイス勝ち、はい、ありがとうございました。で、これで、まあ、残りの2枚、多分1枚は多分ガチロボ確定なんで、ガイアルカイザー侵略して、最後の望み、ガチロボすら封殺しまして、多分トリガーもそんなにね、6軸ガチロボ、まあ、イージスブーストとか赤城とかしか入ってなかったと思うんで、まあ、こんだけね、ダブルブレイカー、打点が揃ってしまえばですね、はい、ガチロボ2枚。もう相当発狂ですよ。俺だったらもうエンディングいってるよ、もう。ダンダダンダダンってもう流してたわ。俺がガチロボ使いだったら。さあ、ブラックサイコの2点パンチ。これでまあさすがに勝った臭いの野望なんじゃないかなとさ、トリガー発動でさ、赤城ガルムス。赤城ガルムスでワンブースト、フレーミングジェットドラゴン、懐かしいな、大佐としゃ。さあ皆さん、勝ったら初日マスターです。7連勝してます今。7連勝で、まあ、いやこれさ、ワンチャンマジでレジタッチいけるぞ。こんなに裏で、俺ね、裏だと強えんだよね。配信すると負けるんだけど、やっぱり、ね、裏でやってると、なんかバガスかバガスか勝てますよと。さあ、プラチナ1の星4。そして今ね、現在7連勝中ですんで、勝てば、マジでレジタッチ。多分初日オールディビジョン爆速でマスター行ったら多分レジタッチいけるよな。いや、マジで勝ちたいんだけど、こういう運命の一戦でね、まあ、落とす可能性はね、非常に高いんだけども。いや、マジで勝ちて。さあ、相手はジャスミン。こっちもでもハント別に特別悪いかと言われるとね、全然悪くないんで。さあ、ドンスイ。まあでも、強いて言えばね、先行欲しかったなとは思いましたけども、さあ、ジャスミン悪くはない。俺、一旦ライフ置いてジョニー・ウォーカーから行く？ジョニー・ウォーカーでブーストしよう。強いて言えばシャワーが欲しいか。さあ、ワンブースト。危ない危ない危ない。こういうね、大事な一戦で一つのミスが。命取りになってしまいますからね、皆さん。まあ本当にここは慎重に、慎重に慎重にやっていきたい。いや、まあここでマスターになれなかったと、いや、ダメだ。そんな弱気な発言良くないよな。ダメだ。いや、弱気な発言良くない。ここで俺はレジタッチするんだと。鉄の意志見せよう。さあ、お茶っぺ。ちょっとビート寄りなのか。相手さ、ジャスミン。さあ、ジャスミンでグレンモルト。うわっ。その1枚、グレンモルト説あるぞ。いや、
グレンモルトっぽくない？いやでもね、これね、グレンモルトだった時にもう取り返しもつかないことになるんで、オッケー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 。でこれ一旦おチャッピーを戻しといて、再度おチャッピーが来たら流星ホールから行くことができますので、これでこう多分グレンモルトでしょ。もう今よかった、まだ見えてモルトっていう、完全に頭から抜け落ちてましたね。これシータモルトかな。いや結構最後の最後のシータモルトはだるいっすね。さあおチャッピーの能力で5マナエナジーホールか。いやーモルトじゃねえのか、強っ。そしてあ流星か、うわ めんどくせえな。でもなそれアンタッチャブルとか入ってそう。アンタッチャブルばらまきとか結構めんどかったんだけども、まあでもそれもめんどくさいね。ミサイルバースト G で盤面全勝利できたところだったんですが、まあしょうがない。いやこれもサイクリカ置きのジャスミンワンブーストだね。でその1枚がもうモルトだったらかっさー。俺これ勝ったらマスターなんだぞ。リバイブマジで言ってんの。あーボルバルサーククソだな本当に。さあここで8マナタップイン。いやだるすぎる。モルト？モルトって言ってる？俺もう相当、いやー終わったかな。さすがにアンタッチャブルバラマキでも相当きついよ。いやマジでしんどいね。いやーマスター小学生ですよこれ。チャブルバラマキでこのターン詰められたらもう GG、 グッドゲームですけどね。さあ、お、ガイアル返った？もうリーサル取りに来るって言ってんのかこれ、もしかしてだけど。強気っすね。バースト G、バースト G。来い！デサンズか！地獄への扉ちょっと着々と開いてるね。かっこ俺が落ちる地獄なんだけどね。これで縦1枚残しながら流星ホールにつなげることができるんで、相当ありがとうまではある。でもねさっきガローズホール2枚重なってんのがね、見えちゃってんのがめちゃくちゃきついんだよな。さあブラック最後乗っけられたら、えこれ結構返したな。ジョニーウォーカー盤面全処理は無理か。でも盤面全処理は無理だけれども、おチャッピーと流星カイザーは取ることができるんで、縦1、いやこれあるな、ああるぞこれ。アンタッチャブルだったらマジで終わってたけど、相手がこれ来てくれたから強気にね。まあでも大事だね、でも強気に来るプレイングってのは時には。さあこれ一旦ガイアルカイザーでジョニーウォーカーがいるんで、ここで強気にワンブーストしてもいいと。いやこれはね世界で一番あるって言ってるぞおばあちゃんが。さあここでワンブースト入ります。こういう時に本当にプリンプリンがあればさ、ユイが独尊で一気に行くみたいなこともできたからね。やっぱプリンプリンは結構強いのかもしれないぞ。入ってないけど今。で、これ、ガイアルカイザー行くときにブラック最後パワー7000なんで上から踏むことができますよと。おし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 ！まだわからない、この現状。でも相手ね、クロック入ってるからね、やっぱガローズディビドラゴンで詰めたいって欲が出てきますね。さあ、うわ、もう強すぎでしょ。これでも、ここでのアンタッチャブルなら十二分に受け切れます。ここのアンタッチャブルは十分に受け切れる。殴って壊れたら、きつい。くないか、別に。いや、きつくないぞ。いやー、マジか。わかんなくなってきたわ。いや、殴ってくるよな。電パンチで、シャワー、強っ！盾が強い。俺に勝てって言ってんじゃん、もう神が。さすがにハンズっすね、これ。いや、でもハンズでまあいいか、別に。
IR カイザーが消えてんだ。いやダメか、そっか。俺でもやっぱ流星ガイアール、いやサイコだ、いや違うな、サイコとか関係ない、もうそういう次元にない。これは流星ホールガイアールカイザーでリバイブホールカスケードブロッカー立てるが一番ベストオブザベストプレイングなんじゃないかなと思ってる自分に驚いたんだけど、どう？いやーこれデビルドラゴンなんてきついよ。でも詰めるのクロックがめっちゃきつい、見えてないもんそんなに相手ね、入ってないわけもないだろうしな。2枚とかクロックなわけないもんね、絶対4枚とか入ってるだろうから。いやでも返してるぞ、さあクルーザー蓋します、でチャブル取ります。これさガイアールホール、じゃガローズホールがあればサイコ戻してガイアールカイザーもう一回超次元ゾーンに戻してからのガイアールホールでもう一回ガイアールカイザー出してアンタッチャブルを取るっていう動きできればめちゃくちゃベストなんすよ。いやいいよクロックはもうどうでも、このクロックはいいんだよ。流星ホールか、いやめちゃくちゃきついっすね。チャブルが取れないんだよな。でね、あこれね長く時間かければかけるほど俺が不利になるのよ俺。いやバースト G とか言ってる場合じゃねえわ。流星ホールバゴパンなのかなこれ。でもいいか、一旦取るかミサイルバースト G で。で、いやオッケーオッケー、まあまあ別に別に別に、どうせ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 なんで。いやーこれめちゃくちゃしんどいけどな。でバゴパンワンドロガローズホール、そろそろ一瞬しないか、さすがにまだしないかな。はい、行こう。チャブルが重すぎる、ガローズホールがないと。 X は大丈夫っすね、でも縦は全部割り切られるな。まあ殴ってくるわけねえか、でもここでチャブルも破壊されますからね、ここで殴ってこられたら。ホップ弱いな。デスハンズでボルバルザーク取るしかないっすね。そうするともうガローズデビルドラゴンの盤面が残らない。いやめちゃくちゃむず、むずというかもうトップゲーな気がしてきた。トップゲー相手のトリガー次第みたいなところあるぞこれ。種をまいて少しでもガローズホールに近づきたい。でもガローズホールで自分の盤面開けられるんで、もうハンズでエクストルしかない。しなきゃ、いやでもな、これどっちみちもめちゃくちゃ分が悪い勝負なんだよな。で、エンドですね。まあ、やれること、最善尽くしたんじゃないかなと思いますけどね。ドンスイ終わったな。いや負けたなーこれ、何でも負けだもん。いやトップ2流星ホールでもダメだしね、だから流星ホールがダメか、ダメだな、負けっすね。くっそー、勝てばマスターレジタッチに大きく近づいたんですけどね。いやでも結構ミスってたかもしんないな。でもチャブルが重かったな。でガローズホール序盤で塊が落ちてしまったってのもきつかったっすわ。ありがとうございました。